チャオ、あちゃんです。暑いね。ということで今日ちょっとね、お買い物いっぱいしてきたんでね、また処理しておきます。今週ね、ちょっとまたね、ちらっとこう、作ってんけど、ちょっと変更。たこ焼きをするの忘れて、たこ買ったんでね、たこ焼きをどっかに入れていくんで、まあ、適当にね、その辺、処理していきましょう。はい。ひき肉は早くつかなあかんからね、傷んじゃうんで、キーマカレーを早めにしましょう。で、まあ、冷凍しといてもいいけどね。まず鶏肉の処理。鶏肉をね、そのまま使うの1回。で、熟成1回、唐揚げにしようかな。で、まず2キロ処理します。鶏肉はね、めっちゃあるのよ。まずね、ここのね、ボウルの中に入れてこう。これ2キロやねんけど、2キロをね、7枚、2キロやったら7枚ね。大体1回ね、1キロやったら、唐揚げやったら1キロやってもいいな。唐揚げは約1キロでもいいけど、まあ、こんだけも使えへんので、まず処理します。これちょっとちっちゃいな。これまあまあやね。こいつ結構大きいな。ドリップ吹きます。ここにね、置いていきます。ドリップですね。ドリップをね、まず吹いて、ナンバーね、ちょっと測っとこうか。よいしょ。しっかり拭くと大事やねんけどね。まあね、ドリップね、出したくないから、これをね、拭いた後ね、キッチンペーパーで巻いといたらもっといいんやけど、それしちゃうとね、あれなのね、べっちゃりひっつくのよ、髪の。エラー出た。で、790ぐらい。そっか、こいつが重たいからか。760。760ね、ときましょう。で、もう一回ね、見ていきましょう。これ1個ね、まあまあ、これ、どうしようかな。こうか、一緒に拭こうか。グラム数をね、均等にしたいよ。使うときにね。つくでしょ。これはね、残るのね。だから、とりあえずドリップをきれいに拭いてね。で、やっぱりね、買ってきてすぐやったんやけど、日数置くとね、ドリップが出やすい。あとやっぱり、持って帰るときの温度差でドリップ出やすかったですから、きれいにやっぱりね、氷をもらって、クールボックスに入れて帰ってくるって絶対大事だと思う。冬場はこんなドリップ出るんだけど、前回買った時ちょっとあったかくなったから、結構ドリップ出たね。まあ、ちょっとね、どうだろうと思った。
熟成はドリップ出しちゃうとね、傷んじゃうから、ドリップが傷むもとやからね。よし。で、これ300。これ300。260。これで800。これ300。これ300。ってことは、これでいこう。これでいくわ。あの方がパッキャンになる。熟成をうまくします。今週使う分の熟成、これはね、ちょっとね、別に火で使う、昼間とかに使う用の熟成。これで1羽だけ。空気をね、入れない。これは熟成のコツやけど、まずこれが熟成用ね。
こういうの入るかな。の蜜です。はい。今や言うたらあかんねえです。ね、鶏肉をね、3つを蜜にして。鶏もも、今日は5月の11日。これ賞味期限いつだったっけな。捨てちゃったよ、袋。賞味期限は、5月の16日。16日。明日はもう入れ。はい。鶏ももね、これ、熟成庫に入れましょう。はい。これと、これも一緒。これね、昼間に使ったりするのにね。うん。熟成庫ってチリとね、チリとに入れて、鶏もも、5月の、これ国産ね、備前高原の鶏かなんかやね、魚数のね、冷蔵庫、チルドに入れておきます。よいしょ。で、もう一個これどうしようかな。これ何かに使うねんけどね、何に使おう。鶏ももってだけ書いてあんね。唐揚げはもう一個の方でいくから、この子たちはね、味付けしよう。焼き鳥にしようか。よし。なっちゃん特製焼き鳥のタレを作ろう。まずね、焼き鳥の大きさに切ります。ちょっと大きめ。ボウルにね、返しておきます。感じで切っときます。よいしょ。で、どうしようかな。ちょっと手間加えるか。ここにね、塩。塩をね、軽く、ほんまに軽く、ね。
あんまりしょっぱくなるんで味が変わるんで、小さじ半分ぐらいでいいや。入れて揉みます。もうね、タレはね、一回ね、煮た方がええねんけど、煮詰めたタレ使った方が絶対美味しいんやけど、焼き鳥ね、ちょっと今回めんどくさいんで、めんどくさいってさっきやっといてよかったんやけど、そうするとね、一回煮てからね、冷まさなあかんから、今度します。焼き鳥のタレ作ります。これちょっとね、塩で揉みます。揉んで、浸透はだけの味で、ね、なんか塩ちょっとかけました、ね。どれにしようかな。もみだれ、もみだれじゃつけだれ、どこ入れようかな。あれ、さっき持ってきたのね。違う、ここや。あれ、ここにね、もうね、煮詰めてね、ザラメを煮詰めた方が絶対美味しいんやけど、もうそのまま砂糖をね、1、2、多いかな、まあ、いいや。砂糖をね、お酒、入れちゃいも。これね、煮詰めてあげたらいいんだけどね。おお、おいしい。もうちょっと甘くもいいかもからな。あと、どうとらへんかな。ザラザラ入れていかない。
これでいいと思う。これでね、冷凍しておきます。ここに鶏を入れて、もみ鶏を入れて、タレをね、こんな感じ。空気を入れてね、飲みます。しっかり飲みます。これでね、冷凍するんだ、冷凍するんだけど、しっかり味入った方がいいから、このままね、冷蔵庫で約30分から1時間置いときます。で、それからしっかり味が入ってから冷凍します。はい、これをね、冷蔵庫に入れておきます。これをね、ちょっとしっかり飲んでね、5時に行く。これを飲んで、飲んだらね、空気抜きます。よし、空気抜きやな。で、ね、平らにしてね、これで冷蔵庫入れて、後で冷凍します。で、解凍したらね、液と鶏となるので、鶏だけ先焼いて、もう一回液をね、ボウルかなんかでつけながら焼くってやります。しっかりドリップ出てるでしょ。こういうのがね、やばいのよ。だからこれはね、ここ13種類よいしょ。ドリップ捨てて、ね、1キロぐらいあるんで、結構大きいな、やっぱ鶏が。私食べるんやったらね、まとめてね、こういらんものしてパーなんかが。熟成じゃないからね、まあドリップあっても思わない方がいいけど、前回味付け何にしたっけな、唐揚げ見てね、覚えてない。あれが美味しかったん、前回の唐揚げね。今唐揚げに、唐揚げ用に味付けしておきましょう。またあっちゃんスペシャルです。あっちゃんスペシャル毎回変わるからね。あ、カメラ動いてるよ。では、
鮭のね一口切りです。これやっといたら楽やんか。今しんどい、めんどくさいけどさ、今日のめんどくささが次料理作る時の楽さに変わるでしょ。豆でしょって思うでしょ、逆。普段の料理をいかに簡単にするかね、手を抜くとね。だから後の手間を先にしていくだけ。結構あっちゃん豆やなって言ってくる人多いけど、豆じゃないよ。と思ってね、片付けの家やから出さんだらいいとか物買わんだらいいっていう話だけど、それはできへんねん。そこはあかんね、物欲とか負けたりね、今の面倒くささに負けね。人間ってそんなもんです。性格、性格、それが性格っていうもんです。はい、ね、これもね、あっちゃんね、ちょっとふと思ったんやけど、大きいとな、唐揚げちっちゃいかな、ちょっとちっちゃいかな。一口が大きいからしんどいのに食べるときね、ガボッてなってやけどするし、肉汁出ててさ、揚げるときもめんどくさいし。粉はね、絶対後でかけた方がいいわ、経験上ね。はい、これにね、これ 100g でしょ、 100g やから、まずね、塩、小さじ1とちょいか、小さじ1とちょいか、ちょい、これいつもせえへんねんけど、今回やります。さっき塩でもう、そう、浸透圧だけ、浸透圧だけと、味が入りやすいと、あっちゃんは思う。これね、鶏の中のね、浸透圧を上げます。浸透圧を上げたら、ここにね、調味料を入れていきます。生姜はね、結構多い方が美味しいよね。ちょっと切った方がいいかも。大きいまま適当に削ったら削りにくかった。地味、こういう地味作業苦手。
爪が削れそうで怖い。こんなもんでいいかな。はい。ね。まあ、しょうがないね、削ります。まあ、順番のでもいいけどね。で、味付けこれ。コーンペースト。これぐらい適当一回しぐらいね。で、でここにね、ニンニクたっぷり。よいしょ。ニンニクたっぷり。ちょっと入れすぎたな。ぐらい豪快にいきます。で、オイスターソース。よし、こんなもんかな。今回ちょっと香り付けに軽くワイン入れたの。あ、かわいい。これ初の試み。では、これを混ぜていきます。アルコール振ってあんまりよろしくないけどね、手にはね手にはよろしくないけど食べ物ですからね。まあ冷凍するから大丈夫だけどね。よくよく混ぜます。今回も美味しいと思うよ、これは。これでね、冷凍しときます。袋に入れてね、冷凍するの。またこれで味が染みね。これもね、ちょっとね、30分ほど冷蔵庫で、休ませます。味をね、染みさせるのにね。前でもね、そのまま冷凍したけどね、結構染みてた。だからありやと思うんだけどね。これでちょっと入れときます。中に入れていきます。よく混ぜたからね。よいしょ、これで平らに流して。
あで下よし、5月の11日もう鳥の家帰っとこう。だんだん鳥の絵が適当になっていく。はい。ということで、これをね、また冷蔵庫に置いて、でね、まっすぐ平らにしといたらね、よいしょ。はい。いかがだったでしょうか。あっちゃんの、鳥。鳥の処理。鳥何匹か買ってきて、鳥3キロ買ってきて、普通に使う、鳥をね、焼くの、何かに。また、おろしポン酢にするのか、和にするのか、中にするのか、普通に塩焼きするのか分からへんけど、それ用に約1キロ800ぐらいを、熟成。で、1枚は昼間に、チキンライス作ったり、チャーハン作ったりするように、1枚別で置いていた。で、それで、唐揚げ用に下味して冷凍で、もう一つは焼き鳥用のタレに揉み込んで冷凍で、これで3キロ処理終わりました。あっちゃんの鶏肉の処理いかがでしたでしょうか。よかったよと思ってくれたら高評価、応援コメント、チャンネル登録よろしくね。ではまたね、バイバイ。こうやっといたら楽やね、作るとき。